単独イベント開催します。デイズユナイテッド、今回はドッキリでーすということでですね、今年最後のフリーキック対決を今からね、まあ、樹海さん来たら取ろうと思ってるんですけども、すべて外します。すべて外して樹海さんのフリーキックを極力決めてもらえるようなドッキリをしたいと思います。なので10球勝負なんですよ、いつも通り10球勝負でやって、俺がもう外しまくってぶち切れます。叫んなよと。ただもう樹海さんは決めまくるんで、その後の反応ですよね。多分勝負になってないのに動画になるかも不安になってくると思うんすよ、彼も。その時のね、反応をお楽しみください。ということで、今年最後のフリーキックを切るチャレンジ、チャレンジではないな、普通にやってれば引っかかるんで、どうぞ。ちょっともうちょっとで樹海さん来るんで、このぐらいの距離ですね、まあ、25メートルぐらいの距離から振り切ってるんですけど、できたらバーちょっと上を狙いつつ、入っちゃったらやばいんで狙えればなと思います。 AJ ユナイテッド2019ラストガチフリーキック対決、うわということで、今回はもう2019締めくくりのフリーキック対決をやっていきたいなと思います。次のシーズンに向けてね、そうちょっと弾みをつけると。負けんで、これ本気でいくから、マジで。いや、本気でいきましょう。これはいきますか。いきますか。チャレンジスタート。まずは、はい、先行ここじゃんけんからですね。いや、そうですね。ここは負けられないから、ここもね重要だから、最初はグーじゃんけん、ほい、はい、こうでしょ。先行で行かしていただきます、最後はね。じゃあ俺、高校だね。蹴り納めよ、もう本当に。蹴り納めだね。フリーキック蹴り納め。うわ、どっち来るかな、マジで分からん。一本目ね。行きます。はい。おお、危ねえ。うわ、めっちゃ惜しいけど。うわー、よかった、今の。いや、ここで決めれば、プレッシャー浴びせられるよ。ボールが落下。待てよ、あと10秒でいいや。10、9、8、7、6、5、4、3、いきます。はい、あー、まだ決められてないから。いや、決めないと差は広がんないからね。ちょっと空いてんじゃねえの。あー、やばい、無回転きたか。おい、あれ無回転だったか俺すっげえ回転かかってるように見えたぞよし、どっちも決めれてねえぞこれ。今年最後のフリーキック対決が全然ゴールが、いや、そろそろ決めたい。おお、決めちまうかも。4球蹴ってれば1球ぐらい入るでしょ。行くか。よし、 OK よし、 OK ちょっと行って。そうなんです。これすごいね、今日。いきます。ちょっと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 。全然入らん。10、9、8。OK。さあ、5球目。お、うわー、マジで。やべ、入ってたかもしれない今。嘘。ポスト中だ今。うわ、マジで。オッケー。やべえ、やっちまった。よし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 。俺だけは負けらんねえんだよな。109キロ、109キロ目指す。110いくか。おお、よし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 。なんで入んねえんだ。いや、マジでこの自分に腹立つわ。いや、こっからだね、マジで。おお、ね。うわー、やってくんな、仕掛けてくるじゃねえの。いや、だけどまだ1年後だからね、接戦よ。いきます、6球裏。野球かよ。うわ、おお、よっしゃ、2-0。いや、これはリードきたよ。ここ止めるよ、マジででかい。あぶれ、あぶれ。7球目いきます。うわー、竹
え、次 8? もう8なんで、そう決めるわ。いや、ガチで行こう。やばっ、オッケー、やばっ、オッケー、やばっ、マジで入んねえんだけど。でも決まってるっちゃ決まってるでしょ。3で、今何対何だ。今ね、多分3-0なんです。3-0。これはどうすか。例えば、今から決めた点数は1本2点みたいなやつとかだったら、うまいこと回るっちゃ回ると思う。いや、そういうのいらないから、もうとりあえずもう10本蹴って、何本決めた何本決めたでもう勝敗を決めちゃいましょう。これもう本気の対決にしたいから。であと俺は2本あるけど、2本入れてもまあ負けなんだけどって感じかな。マジなんで入んねえんだよ。マジで本気で止めてよ。いや、マジで止める、ガチで止める。あっ、マジ入んねえ。蹴りますよ。よし、9本目いきます。はい、あぶ、あー、高いか。俺マジで決めないと、マジでくっつまんねえ動画になるこれ。確かに。ただ本気で止めてほしい。俺も本気でいくわ。いや、来い弾丸、俺はもう受け止めるぜ。うわ、見た。いやー、そうだね。なんでだろうねえ。おい、あ、おい、後ろにいいじゃん。ちょっと前前前、キーマーそこやで。さあ、ということで、オッケー、大丈夫そう。ランプ入れないよね。ランプ、あれ消えてる。マジで、え、なんでスタンバイになってる。録画してないか。録画はオープニングの時は回してそのまま切ってないけど、一回見た方がいいか。一回、そうね。あ、てかもうラストまで撮れてる。てか、この蹴る前まで撮れてる、最後。いや、ということで、ちょっとラストね、決めて終わりたいと思います。なんか、奥じゃない。あ立ってる位置。ダメ、ここ。そこだ。え、ここってさ、うん、やっぱキーパー的にはダメな位置だよね。あんま良くはないよ。前の方がいいんじゃないかな。ちゃんとした位置出るわ。じゃあ、ラストいきます。はい。オッケー、来た。いや、ということで、なんでだろう、マジで。こんな調子悪い時はないの。ちょっと一回練習で蹴らしてもらっていい。あ、オッケーオッケー。え、じゃあ普通にキーパーに。オッケー。いや、おかしいな、やっぱ。いや、今すげーの決まったよ。いや、勝負は勝負なんで。いや、勝負は勝負。いや、すごい、最後の決まるやん。おかしいな、あれ。なんで決まんねえんだ、マジで。ちょっと俺、自分に今イラッときてるわ。うわ、今の勝負中に決まってるやね。うん、くそだ、くそ。エンディングだから、とりあえずエンディングじゃない、とりあえずエンディング終わるぞ。エンディング、はい、ということで、はい、2019フリーキック王者スノコで、おめでとうございます、スノコさん。俺ってスノコだったん。いや、まあ、樹海ってやっぱ木がいっぱいあるということで、うん、進化した、加工されたということで、スノコ、なるほど、スノコになりましたね。もう引退かもしれんわ、これからの世代交代という意味でも。ダメだな、もう。待って、お前その器のやつがねえんだよ今。いいなあ、4本も決めれて。要はさ、あれよ、ブランクってやつよ、浮き沈みがあって、はい、多分絶対あの来年になったら感覚が戻ってくると思う。ということで、フリーキック全く決めないドッキリでした。ドッキリ蹴り納めです。いやでもダメだな、俺の実力じゃ後取りって言われちゃう。お前それ言われたら俺だ。それ言われたら俺だから、お前。後取りでもなんでもねえのに。あれは後取りじゃないからね。後取りじゃねえのに、後取りってさ、みんな後取りって言うんだから。あれ俺、いや、あの僕のやつは後取りです。違うって。これからオープニング取りいきますね。取んねえよ。ということで、もう一つ、ドッキリ仕掛けてまして。え、2個。はい、4球目あたりからですね、はい、僕キーパーゴールの中でずっと構えてました。え、俺が最後に注意したあれ1回じゃなくて。あれはドッキリ大失敗ということで、最後にバレちゃったんですよ。え、そこまでやってたの。やってました。うわ、全然気づかなかった。そうです、だから1、2、3球目くらいまでは多分普通にやったんですけど、4球目から全部俺ゴールの中でずっと守ってます。